毎度オルスクです。ホームスイートホームサバイブで。今回はベルでやっていってます。ね、ライブ配信中にね、タイの方からベルのおすすめパークは何やという質問がありまして、うん、ベルはね、 スタミナドレインとポルターガイスとこの組み合わせが鉄板だと思いますねチェイスしていてねサバイバーをね追い詰めるにはもってこいの組み合わせでこの組み合わせで間違いないんじゃないかなと思います成績もね安定すると思います CR キラーも、ね、魅力的なんですけれども CR <laughs> キラーはねサバイバーをダウンとらないとね発動できないのでこの辺壊しておきましょう。 はい避けるはいここでああいう時にねサバイバー側からはねチェイスタイムを稼がれたりね見失ったりするんですけれどポ、ね、ルターガイストがあるとああいうふうにね無効化できるので。 どこ行ったかなあそこで角で後とび降りたかこっち側に回り込んでくると予想して向こう行ったかインビジブルフォームをね追いかけるんじゃなくてはい前から回り込むのが鉄則です はいカメラ使っていくプレッシャーに負けたなうい <laughs> 下に注射器が見えたのかなういさあ追っていきましょう おっとティムに入れ替わるおいいスキンを持っているなおそしてわちゃわちゃいいスキンを持っているなあとカメラで妨害入るかいい <laughs> どっちが本当の体なのかなはいはい、掴んでるねラッキーおっとああいう時もね ポルタガイスを使いたいところですがたまってながらはいここくぐられると厄介なのでさっき壊しおきましょうどうしゃぶっていくこれもねポルタガイスがあると一気に追い詰めれますねどうカメラで妨害入るか 注射器作ったどっちの腕に打ってるんだ <laughs> あっとそっちはダメよ。まずいわそれ。はい。後ろからフラッシュの音が聞こえたな。おい。 ゆりはね厄介なんでカメラが全部どんどん追い詰めていきたい<っ>黙る<っ>よし当たったカメラね食らった場合でもね攻撃を出すと当たる場合があるので止まってね諦めたりせずにねサバイバーの動きを予想して 想像でもいいので攻撃振るようにしましょうあ、はい、リゆりあっとそれはもう画面自殺行為ですよそれはねえ他のスペクターならまだし出る相手にねこれは握手ですいえ まあねサバイバーは移動速度が低下するので格好の餌食ですね。はい、行くねあ、飛び降りる。 これもいただきだな。早い。向こうは遅いが、こちらは早い。き<し>っと。きれいにセットだ。はい、というわけで、今回はね、ベルの。鉄板パーク構成で。遊んでいきました。ご視聴ありがとうございました。 いやー、ゲームってほんまにおもろいもんですね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。